はい、皆さんこんにちは、でございます。せんちゃんで太鼓さんですね、やっていきたいと思います。牽制になったらいろいろ人と会えるようになりましたね。丹羽さんも会えるんじゃない？あ、丹羽さん普通に会えました。お茶してもどうだっただろう。あ、これは素晴らしい茶だと言ってくれましたよ、丹羽さん。そうでもないけど、手合わせできるかな。丹羽長秀殿はご多忙のため故障がね。そうよか、残念じゃならば失礼。あーで終わっちゃった。あれ、あなた様のはって言わなかったね。ちょっと残念。はい、そうだけどね、これよく切ったっと。じゃあ手合わせできる？あ、忙しい顔でお茶しましょう。あ、かなり、おー、喜んでくれた上に同じ道を歩んでいればと。あなた夏目さんだっけ？あ、夏目さんだね。手合わせましょう。あ、えらい離れてるね。こんなに離れてるならば天狗将かな。よいしょ。さあ、お、間一発で避けましたね。いや、霞ですよ。はい、封じて弟子になりなさい。この牽制の弟子になってくれませんでしたね。じゃあ本田さん。あ、故障がね。あー、会ってくれないか。天野さん、お、故障のくせに。石川さん、あ、会えた。徳川家臣の豊臣家臣、家康の家老を務め、西三河氏を率いて活躍した。小牧長久手合戦の際、あと岡崎を出奔して秀吉に侵入する。あ、そうなのね。この人秀吉にいたのね。軍事情報が漏れるのを警戒した徳川家はこの機に三河以来の軍政を武田流に改めたと。あ、でも魅力高いんだね。じゃあお茶しましょう。かなり喜んでくれましたね、石川さん。でも全然でしたね。はい、田倉さん。あ、会えますね。牽制だからかな。板倉勝重さん。あ、読みやすい人だわ、この人。義重の次男、徳川家臣ね、出家してそうになっていたが、父と弟の戦死により、貴族が還俗し、家督を継いだ。家康の信頼を受けて、駿府や江戸で、奉行職を務め、後京都諸子大となって、朝廷への対応と、西国諸大名らの、監視を行ったと。だからやっぱりこっち右側だね、この人ね。さあ、お茶しましょうね。なんだろう、牽制になったからかな、お茶もうまく飲めるような気がする。今の人が誰だっけ、わかんない。あ、お茶飲んでるからこの人だね。板倉さん。会えませんか。ちょっと酒井さん。あ、会えましたね。じゃあお茶しましょう。とても喜んで、皆さんとても喜んでくれるようになりましたよ。榊原さん、会えませぬか。お、はて、その顔には見覚えが。お、かの有名な戦争役殿では。どれに対してでしょうかね。あ、とりあえず名声が高いからか。こんな浪人風情が私が会いに来たのにね、イルスを使おうとは本当に。榊原康政さん、あ、能力高いね。徳川家臣長政の子。あ、違うわ、この人足軽大将だ、浪人じゃないわ。徳川四天王の一人、戦場では無の旗を掲げ、各地で抜群の戦功と、すごいね、抜群ってね。小牧長久手合戦では激文で非道逆賊の秀吉と達筆を振るい、激怒した秀吉に10万石の賞金首にかけられた。でも大丈夫だったんだかね。15歳です、若いなあ。じゃあお茶しましょう。あ、あまり喜んでいただけませんでしたな。次は本田さん。あ、本田さんは会ってなかった。ああ、本田さん会ってくんないんだよね。あ、こっちの本田さん。おお、すごい顔、傷だらけ。壁眼、え、壁眼じゃないわ、石眼か。壁眼だったら孫健さんだね。はい、本田重次さん、徳川家臣家政の子、通称は、作右衛門。岡崎三奉行の一人、鬼作さ、こっちではサクサなのかな、サクサエモン
かの異名を取った。性格は厳しいものの率直で公正だったという。秀吉の母が徳川家の人質となった際に冷遇したため秀吉の怒りを買い、平家将軍となった。あ、そうなるね。あ、政務一辺倒の人なんだね。武力っていうわけでもないんだ。はい、お茶しましょう。おこれは素晴らしいお茶だと2人目の本田さんは言ってくれましたよ。何これ3人目の本田さん。そうだね、2人目の本田さんこれだね。3人目の本田さんもいるんだね。はてその子ああこの人知ってるか。この人すごい人だきっと。あすごいね。本田忠勝さん、徳川家臣、通称は平八郎。忠政、忠政の父、徳川四天王の一人。不退の神で、家康に過ぎたるものと評された名称。家康に過ぎたるもの、穂先に止まったトンボが真っ二つになったという名称。あ、このトンボ、あ、デープ力高い12か。名称なんて読むんだこれわかんないよ。手に家康が戦った合戦のほぼ全てに従軍、無双の働きをしながら傷一つ負うことがある。あ、すごい人なんだこの人。この人も剣とかあげとか喜んでそうだね。じゃあ次は光力さん。お、笑顔が素敵な光力でいいのかな。光力清永さん、徳川家臣、通称は与左衛門。家康の人質時代から使える岡崎三奉行の一人で、三河一向一揆の時寺の仏像や経典を守ったことから仏光力でいいの呼ばれた。小牧長久手合戦では和議の使者を務め、秀吉からも厚く信頼されたということなんです。33歳。この人お茶でいいんじゃない。お茶がすごく合いそうな。おお、これは素晴らしい茶だと言ってくれましたね。さあ、ここいっぱいいるんでね、困ったもんなんですけど、さあ、まあとりあえず目的はこれじゃないので、さあ会えるかな。おお、貴殿が牽制の千様か。失礼いたしました、お通りくだされと。お、会えた。てか合ってるこの人。ほう、総益殿ではないかと言われたからね。今川義元さんね、もうなんかおじゃるって感じだから、まあ武力はこんなんだけど能力高いんだねこの人。じゃあお茶してダメだって気がするんだけど、お茶しましょうか。ぜひともって言われましたけど、それなりか。いやダメだよ、ダメ。もう茶器は私の命だからね。私今7の茶器持ってるでしょ。そうだね、松島の。まあ一回売った茶器あんだけど、あれ何だったんだろう、高かったのかな。さあ、駿府の城を割って甲府の城に行きましょう。さあ、ここにもお医者さんが。おや、どなたかなと。あ、なんか一回でも医者って感じの人だね。永田徳本さん、医師、会員の特本として名高い。医学と薬学を治め、諸国を遍歴して庶民の病や怪我を見て歩いた。薬代はいつも18文で、それ以上は決して受け取らなかった。その名声から徳川将軍家に呼ばれたこともあったが、やはり薬代の18文のみ受け取って、なんだろうこれ、標然と去ったというでいいのかな。おー、そうなのね。じゃあ薬買いましょう。買うほどもないな、やめとこう。はい、医師指示できんのかな。お、ちょっと待って、私まだ医術上がる。じゃあ医師指示してみましょう。久しぶりだなこれ。さあ来たよ。2、とりあえず2はこっちだね。入れて、で次5と9だね。うわ、9はこれで収めれる。で、7はこれで収めれる。で、1はこれで収めれるね。で、2だから、3の薬をこっちに入れたら、で、次2の薬をこっちに入れたら、で、次だ。5を作らないといけないんで、2の薬を入れて、これをすると5が出来上がって、入れて出来上がり。で、あ、7の薬まだ入れてなかったね。で、6の薬じゃあどうするのということは、6の薬はそのままでいけるから、これでポチッと。お、あと1個だね。あ、いや、もう1個あるよ。今回早いんじゃない。しかも、せんちゃんね、頭がいいらしいんでね、この時間が長いということを聞きましたよ。で、これ捨てましょう。で、3を作る。3を作る。
あ、3を作るね。こうしてこうしてで、こうしてここに入れたら1ができるでしょ。で、これで入れたら、お、出来上がったんじゃない。お、すごい。自分で言うのもなんだけど、お見事です。お、競争材調合、いや、いらないな、こんなの。競争材を作れるんですよね。どうやら綺麗に教えることは何も何もです。ただし精進は、あら上がんなかった。上がらないか。さ、民家ね、大久保さん。はい、おい、せんどんでござるか。手合わせできないわね。じゃあお茶しましょう。お、これはと素晴らしいと。じゃあ弟子にしましょうか。すいませんね、かなり寄り道が多いですけど、ね、傷薬。あ、この後も歩くの遅いね。あら私殴られちったあら、思ったよりやられちゃいました。でも私一撃で死ななくてよかったね。特効薬はどれくらい回復するんだろう。あ、特効薬の、あ、いや、ちょっと体力あったもんね。さ、ザで、とりあえず、金を増やしましょう。納豆ね。お、納豆8缶まで化けたね。これは大きいわ。で、一応もう購入しときますか。どうね。あ、山桃いっときましょうか。はい、じゃあ、しょうかね。ここは甲府の町だね。お、上どなたかなと。お、県政党はそのかの、これはこれはと。坂田源右衛門さん、52歳ですね。会の商人、はじめは柿内、与一郎と称した伊勢の出身であったが、浪人して甲府に居住、武田信玄の治癒を得て御用商人となった。三国では産出しない海産物や呉服などを扱って富を、あ、なるほど、そこに売ってないものを売るんだね。それがあれなんでしょうね。まずお茶しましょう。ほほ、なかなかとね。で、次行ってどれぐらい上がっていくかな。お、まあまあかな。まあ、物買うのが一番なんだよね、この人はね。この手の人は。具足を10個買いましょうか。はい。で、あとそうね。あー、ここら辺も買っておこうか。20個買いましょう。価値3だからね。で、こっちも持ってないものを買いましょうか。まだ来ないかい。20ね、来ないね。まだ金かけるのが足んないのかな。450巻とかだもんね。もっといかないといけないかな。じゃあこれ58巻を10個、それも580巻だけどね。うーん、どうする、どうしようかな。じゃあこいつをね、弓を20本、1000巻超えたら、え、まだ来ないかい、まだ来ないかい。菊池槍、これ20本買いましょう。あら、来ないね。え、あららららららら、ちょっと思ったより使っちゃったね。じゃあこれ最後にしときましょう。福岡一文字、これを20本。あ、来ないね。ちょっと今回やめときましょうね。あ、ちょっと待って、何かあったかな。あー、そうだね、ちょっと今回は、あ、ごめんなさい、一応確認しときましょうか。この人もう真っ赤っかなって、あ、なってんね。はい、じゃあね、ちょっと諏訪の町行ってみましょうか。ちょっとごめんなさい。民家ね、特に目星、道場はないですね。で、座で山桃、あ、21巻一応売れますね。化けるほどじゃないけどね。よし、じゃあ、あ、いや、買わないと。で、木材はダメなんで、あ、ここ買えるもの全然ないわ。じゃあやめときましょう。
ね、じゃあね、じゃあちょっと待って、あ、行商人さんがいる。相馬家は滅亡しました。お、南蛮物だね。はい、はいはい、一応買いましょう、じゃあね。え、こんな城に、あ、たまたま、あ、今川家の人ね、ちょっと入っちゃいましょう。あ、じゃあね、ちょっと時間よくなりましたんで、この辺で終わっておきましょうか。太鼓さんで、せんちゃんで太鼓さんね、終わっておきます。どうもありがとうございました。あ、こっちだった、ごめんなさい。